間真っ暗です今ね、夜の9時ぐらい。温度は 19.6 度。ちょっと肌寒いしね。T シャツじゃ寒いけど、どうしようかな。これからまた焚き火をするか。こっちにこもって。もう一度楽しむことにしました見てみたら軽く雨が降ったんかな。水滴がいっぱい降って焚き火が薪もちょっとしてっただろうし、うまくいってくれることを祈ります。若干湿った薪ですが火はついてるようですしばらく焚き火を楽しみたいと思います。焚き火のパチパチ音もいいですね。3年期だ。もういいかな。暑いきいいやろうね。見えん映らん。焼きししゃもいただきたいと思います。ここ
これはお酒が進みますね。なんか、もうこった。ごちそうさまでした。焚き火はいいですよね。癒されます。鹿さんの声がよく響きます。秋が外れる音がたまらんすね。高い。もう結構寒いので焚き火がありがたいです。こうやって焚き火を眺めるだけの時間っていうのもいいもんです。テント内に戻ってきました。後ろにお月様が光ってる。まあここからは YouTube でも見ながらのんびりと過ごしたいと思います。おはようございます。現在8時25分、目が覚めました。中の温度は23度。まだ涼しいです。天気もいいし、ゆっくり片付けていきたいかなと思います。青空です。気持ちがいい。じゃあ片付けますか。今11時15分です。やっとテントの中のもの撤収しました。ソロだからいいけど、他
他の人が言ったら幻滅されるねまあソロだからいいでしょさてもうお昼ですが